ーチン大統領のアドバイザーたちが真実を伝えることを指摘しました。ロシア大統領府のペスコフ報道官は、彼らが本当の情報を持っていないことがよく分かった。クレムリンで何が起こっているのか理解しておらず、我々の意思決定の仕組みや操作が分かっていないと反論。その上で、こうした理解不足はアメリカだけでなく、アメリカ側の間違った判断につながり、非常に悪い結果をもたらすことになると批判しました。ではここで改めて地震の情報です。先ほど8時52分ごろ、千葉県で震度4の揺れを観測する地震がありました。この地震による津波の心配はありません。震度4の揺れを観測したのは千葉市花見川区でした。大統領と軍幹部との間で緊張が続いているという情報がありました。アメリカ国防総省の報道官は、プーチン大統領はこの1ヶ月間ずっと国防省から十分な情報を得られていなかったとした上で、The fact that he may not have all the context, that he may not fully understand the degree to which his forces are failing in Ukraine, that's a little discomforting. さらに、イギリスの情報機関トップも、プーチン大統領It was